はい、天秤座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーのターラです。いつも動画のご視聴ありがとうございます。今回は9月前半のタロットリーディングをさせていただきます。星の補足説明もしますね。はい、早速いきましょう。お願いします。8月の末でね、やっと水星の逆行も終わりましたけれども、皆さんいかがでしょうか。そして8月30日からは金星という社交性や豊かさ、愛情、お金っていうすごく好まれる星がね、金星が天秤座に入ってくる、もう入っているので、天秤座の皆さんはもっと綺麗になるとか、もっと自分を許したくなるとか、愛せるとか、なんか豊かさが入ってくるって感じで思ってもらってもいいんじゃないでしょうか。緩くなる感じかな。ちょっと見てみますね、カードでも。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。9月の前半です。ソード4、前回休んでねって言ったから休んでくださってるのでしょうか。はい、ソードのクイーン、そしてジャスティス、ペンタクス5、ペンタクスのページ逆、ソード8逆、ジャッジメント、そしてストレングスとペンタクルス3とオラクルはペンタクスの6の逆です。復活劇がすごいみたいな感じでしょうかね。今星で見るとちょっと落ち着く時だよとか休みましょうねみたいな感じで、エネルギーはなんて言うんでしょうね、前も言ったかもしれないですけど、前に行くとか表に出るとか挑戦するっていうよりも、ちょっといろんなものを削ぎ落としていく、整理していく、休ませていくみたいなのがいい時ですよって言ったんですね。それがうまく働いている感じがします。で、星の話ですが、9月3日が新月なんですね。で、この新月っていうのは全体的には非常に実務的で、役割をきちんとこなしていくっていうのがいい時なんですけれども、少しね、天秤座の皆さんにとってはその実務というか役割が重たいなっていうふうに感じやすかったりとか、やらなきゃいけないことたくさんあるんだけど、そこまでちょっと気持ち乗らないなみたいな感じになりやすい時なんです。なのであえて無理せずに、あえてその自分にたくさんプレッシャーを与えすぎずに、こなすことをゆっくりと一つずつこなしましょうっていうのがいい時なんですね。ただこの新月をプラスに生かそうとするならば、もうなんか委ねますみたいな感じで、自分がこうしたいからこうするとか、自分の欲のために動くというよりも、手放します、委ねます、あとはもうお任せみたいな感じにすると、うまいこと調整されるなっていう感じがします。なので波動調整というかね、そうゆっくり寝てくださいねっていうのもそうですし、夢の中で啓示を受けやすいっていうのもあるので、そうやってちょっと手放していく、思考を手放してゆっくりするっていうのがとてもいい時ですし、日常生活、普段自分がいるところじゃない場所に行く、ちょっと自然の多いところとかリトリートみたいな、ちょっとマッサージ受けに行くとか、そういうのもすごくいいんじゃないかなと思います。そして、9月の5日以降ですね、火星というバイタリティが天秤座の皆さんにとっては社会っていうところに入ってくるので、仕事頑張るぞとか、よしこの時期に上司にお願いしてみようとかね、なんかそういう世界というか社会に自分の足で一歩外に行くとか、何か一歩頑張るみたいな、そういうエネルギーはあります。ちょっと難しいですよね。第一線ですごいいろんな人を巻き込んで頑張るというのではなく、自分の世界は自分で決めますとか、自分の世界は自分で歩いていきますっていうそのエネルギーがあるからこそ、今は私休む時なんで休みますとか、これはお願いしますみたいに誰かを頼ったりとかできるんじゃないかなと思います。そして冒頭で言ったみたいに8月30日以降ですね、金星という美しさとか華やかさが天秤座に入ってくるので、これはなんか自分らしくあるような流れとして使えるなっていう感じがあります。で、カードで見た時にやはり今は何かが止まっているかのように感じているかもしれない。ちょっと休息している。それをこんなに休めて幸せって思って休めているんだったらいいんですけれども、どうしよう、やらなきゃいけないけどできてないとか、なんか全然自分動けてないみたいな感じで思っていると焦ってしまいますが、今はそれでいいんですよって、今はこの状態でベスト、またはうまくバランスが取れてますよみたいな、自分が動かないことによって他者に機会を与えているかもしれないし、全て陰陽ですからね、何かをしてるからいい悪いとかではなく、ちゃんと自分の在り方や存在や起こしていることや毎日の過ごし方っていうのは
全体を見るとバランスが取れてるんですよというメッセージだと思いました。ただご自身ではね、それが自分がいかにそれでうまくいってるかっていうことを感じにくいので、なんかちょっと調子出ないなって思ってるのかもしれませんし、やっぱりこう人ってあからさまなね、何かこうお金を生み出しているとか、こうあからさまなものとかね、結果っていうものがついてくると、うまくいってるって思いがちですけど、そういう目に見えないもの、目に見えるものだけじゃないものが今すごく膨らんでる時なので、そういうあからさまなもので判断しないようにしてください。例えばお金というものに関してはたくさん使ったけれども、なくなったかもしれないけれども、その分かけがえのない経験を自分にさせてあげれたなとか、これはもうお金では買えない価値なんだっていうことが自分の中にあるんじゃないかなっていうふうに思います。なので決して自分をね、今ようやくほら自分に愛情が戻ってきてる時なので、星で見たら自分に優しくねとか、自分をもっと認めていいよっていう時なので、自分をあえて下げて自分の波動を下げるようなことはしないでくださいね。でここから少しずつ回復していくみたいな、少しずつこう力を取り戻していくみたいな感じがあり、その上でやっぱりもうこういうのはやめようみたいな、こういう人に対してこうあらねばならないという思いはやめようとかもそうだし、あと自分に対しても自分に対してのなんか決め事、絶対これをしちゃいけないんだみたいな、夜中にケーキ食べちゃいけないんだとか、そういうなんか決め事かもしれないし、これをしたらダメなんだって思ってたことをちょっと解放するみたいな感じがあります。この時期ね、ぜひ解放してください。期間限定で全てを許す期間みたいにねしてもいいと思いますし、そうすることによってね、なんだかものすごく目が覚めたように、何か月元が取れたかのようにすっきりして元気になる感じがします。急に復活してます。これはでもやっぱりこの自分自身がいかに自分の思考で自分を縛っていたかとか、時間的にもなんか自由がなかったとかね、何か肉体的にも精神的にも時間的にも空間的にも何か縛られていたものから、これは自分で許可することによって外せるんだっていうのが分かり、そしてようやく復活みたいな感じで復活します。でそこからがとても心地よくて、いつ復活するかは分かりませんよ。でもそういうのを9月3日の新月に意図してもいいかもしれないですね。私は余計なエネルギーを手放します、そして軽やかに復活しますみたいに言ってもいいかもしれないし、何かそうすることによって本当に深い自分の愛情や深い自分らしさとか、なんかどこかから持ってきたものとかね、頑張って身につけたものじゃなくて、もともと持ってる自分の深い感覚、喜びの感覚や感性や力によって神聖なものを作っていけるよっていうふうに出てるんですね。これはとてもいいです。このペンタクスの3っていうのは、本来はねいろんな専門家と協力して何か作っていくよとか、これから作り上げていくよっていうカードなんですけど、この実際のものを作り上げるだけじゃなくて、自分の精神がとっても満足する形で満たされる形で、ようやくそこにタッチすることが、ようやくそれに携わることができるっていう感じで出てるんですね。まだそれがすぐにこの9月の前半だけで成り立つものではないので、焦らないでねっていう感じは言われています。まず最初は自分の持ち出しが多かったりとか、自分がたくさん誰かに対してやってあげなきゃいけないことがあるかもしれませんが、でもそれは自分のやりたいことであれば、将来性というかこの先のね道につながるのであれば、それは楽しいことじゃないかと思います。9月の18日が満月なので、この満月と言っても月食なんですよね。なので非常にエネルギーが強いです。そこに向かって解放されていってるっていう感じかな。そこに向かって本当に余計なものが剥がれ落ちていってるっていう感じですかね。素晴らしい解放じゃないでしょうか。これはちょっとこれを踏まえた上でお仕事のことを見させてください。太陽、ワンド3、ペンタクス5、ペンタクス5、2枚出ましたね。まだ要するに見えてないっていうことですね。本当の価値っていうものはまだ見えてないかもしれない。だけどその雰囲気はしてきてるよみたいな感じで、お仕事に関しても非常にね非常に明るい空気感があるというか、方向性が見えてくる感じがします。まだ方向性なだけなんですけど、
でもそれが本当にそうなるのとか、本当にそれって叶うのみたいなのは自分でまだ信じられていないし、これで絶対大丈夫だっていうような保証とか確証っていうのはまだ自分の中にない。だけどもちょっと見え始めたぞみたいな感じ、こっちでいいじゃん、やっぱりそうじゃんみたいな、そういうのが見え始めてるので、気持ち的には非常に明るいですね。それこそ委ねてくださいね。ちゃんとお誕生日を迎える頃からまたね、9月23日ぐらいからまたね明るくなってきますので、今は本当に委ねることによってちゃんと整えられてるんだなっていうふうに思います。はい、ちょっと人間関係も見てみましょう。人間関係はソードの2、ソードの5、これさっきも出ましたね。一回戻したけどやっぱ出てきましたねそしてデビルということで、人間関係に関してはやはり今ねノードも今天秤座に入っていますので、いろいろやっぱり考えさせられるんでしょうね。人との関係性においてこれはとってもいい学びです。人との関係においてもし迷っていることがある、悩んでいることがあるのであれば、それは本当にいい学びをしていると思っておいてください。自分が痛い思いをしているだけじゃなくてね、自分にとって本当に何が大事なのとか、本当のその相手に自分の価値を認めてもらう必要なんかないんですよ。自分が誰よりも自分のこと分かってるし、誰よりも自分がずっと自分と一緒にいるから、自分以外に自分のことをよく分かる人なんていないぐらいの感じ。でもたかだか少し仲良くなった人や何かで関係した人にちょっと自分を誤解されたぐらいで、自分の全自分を否定されたかのように思うかもしれないけど、そんなことできっこないんですよ。相手はね、知らないんだから、本当のあなたの良さを。だからそこを気にしないでください。でもし何かそういう心の葛藤があったら、この人に私はなぜこの人に認めてもらいたいと思っていたんだろうかみたいな、そんな感じ。例えば何十億という人がいる中で、どうしてその人だけに私の価値が分かるんだろうかみたいな感じ。自分がただそこに執着していたり愛着を持っていただけかもしれませんよね。でちょっと人に関しては、人間関係に関しては少し、遠慮がちなんですよね。他者から求めてもらいたいみたいな感じがすごくあって、自分からグイグイ行くのはちょっと遠慮しときますみたいな、必要であれば相手から求めてくださいみたいな感じがありますが、それも合わせて手放してもいいんじゃないですか。自分が行きたかったら行く、自分が関わりたかったら関わる、相手の返事を待たずに行くみたいなのでもいいと思うし、そうすることによって復活って出てるわけですからね。なんかこだわりをしてるんでしょうね。自分のプライドなのか、これ以上傷つきたくないという思いなのか、思い切って勇気を持ってそのプライドは捨てるというか、ちょっと横に置いてみてくださいね。別にこれ以上自分が傷つけられることなんてないわけですから。はい、ちょっと最後にもう一枚引いてみましょう。はい、トランスフォーメーションというカードが出ました。このカードを見て何かしら感じるものがあれば、皆さんもぜひ直感でね感じて受け取ってくださいね。いいですね。ムーンマジックということで、変容が起こってますよということですね。いい変容です。本当に今回まだ自分は見えてないかもしれない、まだ感じられてないかもしれないけれども、勇気を持って手放してみる。何かのその感覚を、自分がこうあらねばならないと思っていたものを手放してみると、素晴らしい復活劇があるなっていう感じがしました。はい、ということでありがとうございました。もし何かしら良かったよという方は、ぜひいいねボタンやチャンネル登録、コメントで教えてください。次回またすぐお会いしましょう。ぜひね、いい時間をお過ごしください。今回も最後までありがとうございます。失礼します。